はい、それではこのシリーズの最後の動画になります。おしまい、終わりに。はい、どうでしたかね、このシリーズ。個人的には思ったより難しくなったなという印象ですね。その当初の話としてはですね、権論的なものっていうのは何ぞやという話をするだけだったら結構簡単だよという話で始まったんですよね。で、まあなんかすぐ難しい話にみんな行っちゃうんだけど、もっと簡単な前者とか短者に着目してればですね、こう、もっと、なんつうか簡単に誰でもわかりやすく話せるのになぁと思ってやってみて、一応その目的はそれなりに達成もできてると思うんですが、誰でもっていうのは嘘だったなという気はちょっとしますね。集合論分かってれば誰でも分かると思いますし、集合論、例えば選択公理とかちゃんと分からなくても、まあ、基本的な単車とか前車ぐらい知ってる。だから線形代数に毛の生えたぐらいのとこまで行っていれば、非常によく分かる話を作れたんじゃないかと思うんですが、まあそこまで行ってる人じゃないと、苦しいかもなという印象はあります。はい。ただ、それでも既存の権論の話よりはだいぶマシなんじゃないかなと思っているんですが、どうですかね。その辺の判断はまあ皆さんがするものであって私がするものではないので、まあ感想とか聞かせていただけたら幸いです。で、権論とは者と果敢に着目するもんだと。着目して考えるもんだと。いうことが言いたかったんですね、私は。で、一方で集合論は要素に着目すると。ここが違いなんだよと。よく権論をですね、この関数型言語とかでですね、橋をするっていうような記事とかよく見るんですが、たまにこいつを要素で着目して話をしてる人を見かけるんですね。それはどうなんだと。初心者に割りやすくって言っても、それは権論の話をしてるんじゃなくて、権論の用語を集合論の言葉で話してるんじゃないかと個人的には思ってですね。ちょっとそれは納得いかないんですよね。はい、ということでこんな話をしました。要素に着目する。はい、で、まあ、この辺の感じをこう、理解してもらえたらいいなと思います。同じ話でも、どちらに着目するというか、どちらのその定義というか、公理系というか世界を話してるかによって、まあ違うはずなんですよ。同じ話でもね。でも、なんかそこをよく分かってないっていう話があったら、その上にすごいいろんな定義を積み重ねてるもんですね。結局何をやってんだこいつはっていう気しかしないわけですよ。なんか慣習が出てきて、なんか公開関数と何違うのって言ってですね。で、ナチュラルトランスフォーメーション出てきてですね、公開関数何違うのっていう話になってですね。まあなんかそれを繰り返してるとモナドのところでですね、何これってなってですね、おしまいっていうのは、なんというか、ダメだろうと思うんですよね。だから本当はこの後に直席とかの話をしてですね、その、窓とかもわかるような感じにしつつですね、で、カリーカとかの話をするときにはやっぱべき集合とかの話をしてとか、まあ個人的にはいろいろ言いたいことはあるんですが、そういうのはこのシリーズの話ではないと。はい。で、さあ、果敢に着目して考えるっていうのを伝えられるといいかなというのが、まあ一つ言いたかったことです。で、もう一個何だったっけ？もう一個なんか言いたいことがあったんだけどなぁ。あ、そうだ。で、まあ、権が、権論的な定義っていうのと、権論的定義というのが、その、拡張になってると集合論の、いうのが、まあ言いたかった。ですね。まあそこは結構難しい話だったんで、が拡張になってると。まあ、その証明とかを理解できなくてもいいんですけれど、まあ、漢字として掴んでもらえたらな。つまり、集合論の世界で話すと結局同じものに行き着くんですが、ただもうより一般的に定義してあると。いうものであるよっていうのをですね、まあなんとなくそうなってるんだろうな、よくしないけどぐらいに思ってもらえれば、まあ、成功ですね。まあ、権論の定義をしてですね、権論の世界でこう、ガーッと話をすることはできるんですが、実際それで閉じてる公理系なんだから、それでいいんですけれど、
まあ、やっぱり全然違う定義でですね、話を延々続けられるとですね、こう、なんというか、納得感がないというか、それで権論の前者と守護論の前者、何、どういう関係なのっていうまま進んでしまうと、まあ、それはそれで問題だよなというか、面白みないよなと思うんで、このつなりというかですね、その集合論の世界では、こう、ベン図的に考えたときにですね、こう、この集合論的なこう、関数と権論的なものがこうあったときにですね、この境目のこの関数のところっていうのは、まあ、一致するという感じが、こう、掴んでもらえれば個人的には満足です。確かにこれで集合論の方、この世界、この境目のところで見てると、もうなんだ一致してるじゃないかと。まあ、そんな風に思ってもらえればいいと思います。で、しかもこれは、その後の本格的にというか、主対象とか集対象とかを入れてったりとかしていくときにはですね、ここまでの話っていうのは結構いいと思うんですよ。いいというか、わかりやすい。その基礎を与えると思うんですよ。最初に主対象とかにガンと言ってしまうとですね、結構あれ難しいと個人的には思うんですね。なんでもっと手前のところでもっと具体的な集合論とのマッピングを何度か考えるっていうね、こう手を動かすとか練習をした方がちゃんとわかるんじゃないのかなというのが私の意見でございます。なのでちゃんと勉強するときにも結構ここら辺の基礎はあるといいんじゃないかなと思います。で、このコースというか、ここの話は、全般的にあんまりいい加減な話はしてないつもりです。なので、厳密じゃないけれど、なんとなく分かってもらえばいいというのを目指したというのはちょっと違うんですね。意外とこう、誰でも、その、入門者に対して、割とちゃんと説明するっていうのを、すごく冗長的に、すごく時間をかけてやると。だから逆に分かってる人からすると、こんなに時間かけないでもいいよ、単車と前車って思うかもしれないんですが、それをあえて、すごく冗長にしっかりと説明するということをやってるんで、個人的にはかなり、その、まあ話はいくつかその、いい加減な言い方をしてますけれど、厳密にここから論を組み立てるのは、集合論知ってればできることだと個人的には思っています。任意のだとか、あるだとか、イプシロンデルタ論法とか慣れてない人向けに一応話してるので、そこら辺の言葉遣いは厳密ではないんですけれど、それを厳密に直すのは大学1年生ぐらいのレベルで十分できる話なので、多分本気で権論を勉強したいと思っている、そこのあなたならば、別にそれは大した問題ではないという、と思います。だからかなり厳密な話に近いというか、本質的には、そこは厳密にやってるつもりです。というわけで、でもまあ入門向けの話のつもりです。入門向けの話っていうのは、決してザザザザーっと間をすっ飛ばして、その、何ですかね、仮以下とかに話を進めるということではないというのが私の持論でですね、それを入門的って言って出してもわからんだろう。お前ら沸かせる気ないだろうと個人的には思っていたので、こういう話をしてみようと思っていました。はい。で、うまくいったかどうか、まあこれを聞いている皆さんに判断してほしいなと思うんですが、結構感想を募集してます。あんまりこう見ても何も言ってくんないんでみんな、結構作るの大変だったんで、なんか見たぜと思ったら、まあこの辺うまくいったよ、やっぱりわかんねえよとか、集合論の感謝の頃もう全然無理とか、まあそういう感想を聞かせてくれると、まあちょっと嬉しいです。で、終わりです。はい、お疲れ様でした。